広がるのは君の世界、どこまでも続く世界。外来中中ポケガリム中野原一メーカーです。木村健二です。ペピットです。今回もですね、超電ブレイカーの新カードを発売前に使って対戦動画やっていきます。よっしゃ。いや、せっかく発売前に見せられるなら、面白コンボデッキチャリタツ EX を使おうということで組んできました。おお。まあ山札から直接ポケモンが出てくるということで、どんなポケモンが出てくるのかお楽しみに。動画の最後にはデッキの解説もありますので、ぜひ最後まで見ていってください。それではやっちゃうぞ。最初はグーじゃんけんぽい、あいこでしょ。じゃあ先行もらいます。はい、それでは対戦始めていきましょう。よろしくお願いします。バトルスタート。まずメタモンですね。お、ドラメシアです。はい、じゃあ1枚引きます。はい、メタモンは特性変身スタートを持っていて、バトル場にいて、しかも最初の自分の番になら使えるんですけど、うん、山札からメタモン以外の種ポケモンを選んできます。じゃあ今回のね、主役とも言えるでしょう、シャリタツ EX を選びます。なるほど。でその後このメタモンとね、ついてる全てのカードをトラッシュして、このポケモンがいた場所に選んだポケモンを出す。うん、シャリタツ EX になりました。まだ山札を使います。はい、タウンデパートを出して効果を使います。うんうんうん、ポケモンの道具ね、きらめく結晶を手札に加えていきましょう。なるほど。エースステックで、まあ、技を使うためのエネルギーを減らしてくれるんで、シナバルは使いやすくなります。うん、水エネルギーをシャリタツ EX につけて、まあ、きらめく結晶もつけちゃいます。なるほどなるほど。これでこの番おしまい。はい、じゃあ1枚いきます。タウンデパート使います。技マシンエボリューションを持ってきます。はい、でまだ使います。ネオラントブイベンチに出して特製のルミナスサイン使います。ペッパーを加えます。はい、でまだ使います。じゃあ加えたペッパーをそのまま使います。はい、仲良しポフィンと森の封印石を加えます。でまだ使います。じゃあ仲良しポフィン使います。じゃあドラメシアとネイティをベンチに出します。まだ使います。ネオラント V に森の封印石をつけます。でドラメシアに技マシンエボリューションをつけます。そして炎エネルギーもつけます。じゃあこれで技を使います。エボリューションでドラメシアとネイティを選びます。はい、ストロンチとネイティを進化させます。じゃあエボリューションがトラッシュされます。はい、じゃあ1枚引きます。はい、タウンデパートの効果使います。はい、森の封印石を手札に加えていきます。うん、まだ山札使います。はい、ハイパーボールでシャリタツ EX とピジョット EX をトラッシュします。はい、わかりました。ネオラント V 手札に加えていきます。うん、まだ使います。ネオラント V をベンチに出して特製のルミナスサイン。ここはこの番に絶対使いたいと思っていた暗号マニアの解読を、なるほど、手札に加えてきてまだ使います。はいはいはい、じゃあサポート暗号マニアの解読を使って、うん、山札から好きなカードを2枚選びます。はいはいはい、この2枚のカードを選びますよ。うん、残りの山札を切ってもらって、じゃあ選んだカードをね、好きな順番に入れ替えて山札の上に戻すと、はい、これで上2枚が確定しております。うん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 、手札からこのエネルギーをシャリタツ EX につけます。はい、これで炎、水、そしてきらめく結晶がついていることで、下の技シナバールアーが使えます。うん、ではシナバールアー、うん、山札上から10枚見えます。はい、この中にあるポケモンを好きなだけ出せます。いや、何匹いるかですよ。凄まじいですよ。頼む。どうですか。まずね、暗号マニアの解読で置いていた2枚、うん、ピジョット EX、はい、そしてラウドボーン EX、 鋼テラスタルの、はい、ラウドボーン EX、 はいはい、はい、なるほどね。さらにめちゃくちゃ調子がいいのがですね、はい、あと2匹出せますね。え、マジっすか。埋まるんだ。欠勤 EX2 匹出せますね。マジで。マジで強い。これは、まあ、メインアタッカーでもあり、はいはいはい、ラウドボーン EX もアタッカーなんですが、こっちはね、特性で技のダメージ上げてくれるということで、うん、まあ、二進化のポケモン X もちょっとこっちで活かしてもらいますよ。これやば、すごいな。はい、で残りのカード山札戻して切ります。はい、え、二進化のポケモン X が4枚出てきた。これすごいすごそう、2枚は確定させたけど、うん、ここすごくラッキーですね。1枚引きます。タウンデパート使います。
きらめく結晶を加えます。はい、タウンデパートをまんまと利用され続けているな、まあ、かなり調子がいいですねじゃあアカシックセンスを使います。超エネルギーをドローン値につけて、じゃあ偵察指令使います。じゃあこっちを加えてこちら山札の下に戻します。はい、ペッパー使います。不思議な飴だけ加えてきます。ベンチにドラメシア出します。そして不思議な飴を使ってドラメシアをドラパルト EX に進化させます。そしてきらめく結晶をつけようと思います。はい、きらめく結晶と炎エネルギーでこれでも技が使えるようになってます。ファントムダイブで200ダメージのアメカンロックはペジョット EX にお願いします。はい、ではシャリダッツ EX 気絶します。はい、ミサイル2枚取ります。うん、じゃあね、一旦ピジョット EX をバトル版出します。うん、1枚引きます。タウンデパートの効果使います。はい、カウンターゲインを手札に加えてきます。はい、まだ山札使います。うん、ではピジョット EX のマッハサーチ使います。はい、このカード加えてきます。はい、まだ使います。ではサポート赤マス使います。うんうんうん、アクエネルギーと水エネルギーを選びます。はい、そしてアクエネルギーを手札に加えてこの水エネルギーはケキング EX につけます。なるほど、まだ山札使います。第一の器でカウンターキャッチャーをトラッシュ。はい、このエネルギー2枚手札に加えてきます。はい、じゃあ手札からアクエネルギーをケキング EX につけます。うん、で万が一に備えてこっちのケキング EX にカウンターゲインをつけておきます。はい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 、じゃあピジョット X 逃がします。うん、キッキング EX をバトル版出します。はい、じゃあここでラウドボーン EX の特性爆熱ソングを使って手札の骨エネルギーを取らして、うん、はい、これで技のダメージプラス60したグレートスイングを使います。はい、280足す60で340、強っ、これを見せたかったね。グレートスイングはね、このポケモンについてるエネルギーを1個取らしてします。うん、トラパルト EX が気絶します。進化のポケモン EX も突破できる、すごいな。セド2枚取ります。はい、ドロンチをバトル前に出します。で1枚いきます。仲良しコフィン使います。ドラメシアベンチに出します。アカシックセンス使います。ドラメシアに超エネルギーをつけて2枚引きます。偵察指令使います。こっちのカードを加えてこっちのカードを山札の下に置きます。ネストボール使います。じゃあキチキギス EX をベンチに出します。はい、逆手に取る使います。3枚引きます。ドラメシアをドロンチに進化させて偵察指令使います。はい、こっちを加えてこちら山札の下に戻します。ここは森の封印石の V スターパワースタールグミを使います。はい、このカードを加えてきます。じゃあボスの指令を使ってここはピジョット EX を呼び出します。はい、そしてドロンチをドラパルト EX に進化させます。夜の短歌使います。このエネルギーを手札に加えます。じゃあ手札からこのエネルギーをドラパルト EX につけます。これで技を使います。ファントムダイブで200ダメージですね。耐えている。はい、はい、でダメ感6個はじゃあエネルギーがついてるのケッキング EX でお願いします。はい、これは次の番に再度4枚取りを狙ってるんですか。まあそういうことですね。次の番にネオラント V を呼び出して次のファントムダイブでネオラント V とピジョット EX のどっちもね倒して再度4枚取ってしまおうと思っています。なるほど、めちゃくちゃ強いですね。じゃあ1枚引きます。はい、では森の封印石をネオラント V につけます。はい、緊急ボードも、まあ、ラウドボーン EX にね、つけます。はいはいはい、でラウドボーン EX の特性爆熱ソング使っておきます。うん、このエネルギートラッシュしてダメージをプラス60しといて、うん、ではサポートナンジャも使います。なるほど、じゃあまずキャプチャーノマン使います。はい、よっ、表なので進化ポケモン加えてきます。はい、ラウドボーン EX を手札に加えてきます。うん、ではピジョット EX のマハサーチ使います。はい、このカード加えてきます。はい、まだ使います。うん、
大地の器でラウドボーン EX をトラッシュ。はい、このエネルギーを2枚加えていきます。はい、じゃあケッキング EX にこのエネルギーつけます。はい、ちょっと EX 逃がします。うん、ケッキング EX をバトル版出して、うん、まあ、次の番ちょっとね呼び出しがないことを祈りながら技いきましょうか。グレートスイングで、すでにね爆熱ソング使ってあったので340ダメージ。はい、エネルギー1個取らします。はい、トラパルト EX が気絶します。サイド2枚取ります。うーん、なかなか豪快なコンボをね見せ続けられてると思いますよ。いや強いっすね。じゃあドロンチを出します。はい、じゃあ1枚引きます。タンデパート使います。緊急ボード加えてきます。はい、まだ使います。ハイパーボール使います。ネイティと緊急ボードトラッシュします。ドロンチ加えます。うわ、たくさんカード引きそうな場になるなね。じゃあドラメシアをドロンチに進化させます。逆手に取る使います。3枚引きます。ハイパーボール使います。ネイティオとハイパーボールトラッシュします。ドラパルト EX 加えてきます。はい、アカシックセンス使います。ドロンチに超エネルギーをつけて2枚引きます。はい、偵察指令使います。まこれあと2回あるからな、偵察指令、はい、耐えてくれ。こっちのカードを加えてこっちのカードを下に置きます。じゃあドロンチをドラパルト EX に進化させて、うん、手札から炎エネルギーをつけます。はい、はいはい、そしてカウンターキャッチャーを使って、揃ったか。じゃあネオラントブイを呼び出します。はい、そう HP 大きいからねこっちだったら耐えやすいんですけど、いやちょっと避けたかったっすね。じゃあこれで技を使います。ファントムダイブでネオラントブイ200ダメージのダメ感を、じゃあピジョット EX に2個残りはダメ感が乗ってるケッキング EX で、はい、はい、ではポケモンが2匹同時に倒れます。はい、ということでということはサイドを4枚取りました。ということで竹内の勝利。やらしい。負けてしまった。いやでもめちゃくちゃ強かったっすよ。うん、うん、いやシャリタツ EX デッキだからこそこんなに進化ポケモンが出て、うん、これ不思議な雨いらずですからね。だよね、まあ、めちゃくちゃ楽しいですよ。うん、ケッキング EX もね新カードとしてもう大ダメージの魅力が伝わりました。うん、じゃあデッキ解説お願いします。はい、します。こちらが今回使ったデッキです。シナバールアをバトル序盤から使いやすくするようにタウンデパートを4枚採用しています。これによりサポートを使わずともきらめく結晶が手札に来やすくなっているのがポイントです。先行なら最初の番にエネルギー1枚、2回目の番に2枚目、プラスきらめく結晶でシナバールアを使えるようにしつつ、その番のサポートを暗号マニアの海賊にすることもできます。高校の場合は最初の番でも赤松ときらめく結晶が揃えばシナバールアを使えるため速攻で展開できます。バトルで見せたようにデッキング EX、ラウドボーン EX、ピチョット EX を展開して戦うことを目指しています。進化前のポケモンを入れずに進化ポケモンを場に出せるというデッキなので種ポケモンが少なくメタモンも入っていることで総合的にシャリタツ EX でスタートしやすく、ネオラント V でスタートしづらくなっています。高いパフォーマンスを発揮してくれる未進化ポケモンを複数種類場に用意できるような夢のある構築です。ぜひ使ってみてください。2人が使ったデッキレシピは説明欄にありますのでぜひチェックしてみてください。今後もポケカチャンネルでは超電ブレーカーの新カードを使った対戦上げていくので要チェックです。この動画への高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。それでは皆さんまた次回、バイバイ。